オンライン美術教材、正しく形を取る方法、3選。形を取るのって難しいですよね。イラスト、絵画、立体、何を描くのも作るのも、自分の力で正しく形を取ることができたらいいなと思うことがあるのではないでしょうか。正しく形を取るためには観察力が必要ですが、それだけでなく、コツがあります。形を取るのが苦手な人も、ここで紹介する3つの方法を試すと、必ず物の形を今より正しく取られることができます。ここで紹介することは、絵画はもちろん、立体にも応用することができるものです。ぜひ、最後までご覧になってお試しください。今回は、身近で様々に表情を変えられる手をモデルに、コピー用紙と鉛筆などを用いて、形を取るためのアプローチに迫ります。はじめに、準備運動。まず基本的なこととして、絵を描くには最低限の運動能力が必要です。慣れないうちは自信もなく、線一本描くのにも緊張してしまうことがあります。もちろん、経験者であっても、久しぶりの場合には準備運動が有効です。心と体を温めるため、取り組む前にのびのびと積極的な線が引けるまで準備運動をしましょう。手首を柔らかく使って、これらの運動がおすすめです。1、くるくるといろんな形の卵を描く運動。2、伸びやかな直線や曲線を描く運動。落書きのような感覚で、思った線が引けるまで感覚を慣らしていきましょう。方法その1、枠線を設ける。このポーズを右の用紙に描きたいと思います。目についたところから描いていこうとすると、シワを発見。一気にリアリティが上がってきた。続きをどんどん迫る。うん、まずい。もう一杯。気を取り直してもう一度。なんかごちゃごちゃして見えるところがうまく描けません。整合性が取れません。嫌になっちゃいますね。そこでグーのポーズを平面にしてやります。30センチ定規を用意します。縦横、描く範囲を枠で囲います。計算し、それぞれ等間隔にチェックをつけます。きれいに線を引いていきます。画面を16のブロックに分けました。描く方の用紙にも同じ枠線を描きます。測ってチェックをつけて、こちらも同じ16分割。
こうするとそれぞれのブロックごとに比較していけます。線の上で形の見えるところをチェックしていくだけです。これでもまだ難しければブロックをさらに細かく分けます。ここまで枠がたくさんあれば作業のように形を取っていけますね。もう画面をはみ出ることも大きく形を間違うこともありません。形を取ることができました。モデルが写真なので立体感は感じられませんが、陰影の様子も描いていってみます。このように枠線を利用する方法は絵画などを模写する際には大いに役に立ちます。平面ほど精密な効果は期待できませんが、モデルが立体の場合はデッサンスケールを使うと近い効果を得ることができます。立体モデルの場合は4から16程度にシンプルにブロック分けして、スケールで構図を見る程度に枠線を利用するのがちょうど良いでしょう。方法その2、直線で包む。道具を使わずとも自分の目で判断して形を捉えていけると理想ですよね。ここからの方法はモデルが平面でも立体でも同じように応用できます。まずは技を使用せずに描いた場合、ウインナーのような指です。輪郭線を一本の道をたどるように、線を一発で決めるようにしてそれらしく描くのは実は大変難しいことです。なぜならたくさんの大小さまざまなカーブを道しるべもない中でたどることになるからです。曲がる機会が多いほど曲がる角度の誤差が多く積み重なってしまいます。それにどこに向かって線を走らせているのかわからないまま描くことになってしまうのです。そこで曲がるポイントを極力減らした抽象的な形で囲みます。細かな要素を度外視し、大方頂点を通るような直線です。内側の形も直線でまとまりを捉えていきます。ここから内側に切り込みます。大きな形から順に迫ることで角度、方向性、まとまりを一つ一つ理解しながら描いていくことができます。丸いものは直線の集まりという発想を持ちます。小さなレベルの形にも一角一角直線の角度や方向を観察しながら描き進めます。ここから少し難度が上がりますが、
輪郭線としては見えていないが、内側の膨らみ、周りよりわずかにでも強めに角度が変わっているライン、これは陰影の変わり目にもなり、直線で捉えていきます。うまく進めていけると、面で構築されているような印象になっていきます。ここまで来れたら、もうそんなに狂った形にはならないですね。アウトラインから内側の形まで直線で組み立てるように捉えることができたとすれば、整合性を持ったより説得力のある陰影を描いていくこともできます。方法その3、比率を目で測る。丁寧に観察しながらアウトラインを描いています。やはり入らなくなってしまいました。最低限画面を計画していれば、ネギです。焼いて美味しい白いエリアを4等分したいと思います。あなたならどうしますか？まずは余分な部分をカットしますよね。こうやって適切なエリアを設定します。1、範囲の設定。次に即部分から切り落としはしないでしょう。真ん中を定めて半分にします。2、代別する。目分量でもできますね。それぞれをさらに3分に。3、細分化。定規がなくても難しくはないでしょう。2等分、3等分する力は実は画家も一般人もそうそう変わりません。このポーズを右側の紙に描いていきます。まずは画面に適切に収まるように。適切なエリアを設定します。1、範囲の設定。2分の1地点。おおよそこの位置に中指の第三関節があるようです。中心にチェックを入れます。2、代別する。ここで左右の方向にも着目します。左右も端を区切ります。1、範囲の設定。真ん中あたりはここも中指の同じ場所あたりですね。2、代別する。もう一度上下方向に目をやります。中央上半分を真ん中で区切ると何がチェックポイントとなるか見極めます。第二関節あたりですね。区切りましょう。3、細分化。この要領です。ネギを等分できる人は大丈夫。1、範囲の設定。2、対別する。3、細分化。最低限骨の数と関節の位置だけでも解剖学の知識があると、うんと的確に描き進めることができます。
大方形が取れましたね。このポーズは一見平面的ですが、微妙な厚みの差など奥行きに着目して表現できたなら、立体的にしていくこともできます。以上、3つの方法でした。今回は認識しやすい輪郭線など、見える形をそれらしく捉える方法についてご紹介しました。他にも様々な形の捉え方があるし、新たに発見することもあります。ここでの方法を身につけて、ぜひ技の一つにしてください。3つの方法はそれぞれが必ずしも独立して使われるものではありません。適宜組み合わせ、適材適所で自然に使えるようになるまで身につけると、それはそれは大きな力になります。